これ何なんだろうね。いつも思うけど。ホタテ。これってどっち側とか決まってんの？ジュージュー言ってる。醤油醤油醤油、あちゃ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 、醤油。いい感じに焼けた。これをうまい。なんか火消えそう。大丈夫？餅と肉。あちゃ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 。ヤバ肉、ヤバ肉。もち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 。でももうちょっと味なんかこういうのついてもいいな。なんだろう。なんか物足りない。なんだろう。いいやつ。最高です。肉映らない。これだ。肉。めっちゃうまい。すごいこれ肉っぽい味するな。肉。